開始。うっしゃー客様、上から撃てば捕まる。普通なら今のはブロックの上を越えていくはずなんだが、やっぱえげつねえな。なんだよ、エロ親父みたいな手の動きして。あタイムアウトか。どんなに飛んでも上から撃たれるの。一体どうすれば。あ、落ち着け。気づいたことがある。なんでこいつは俺の上にいる。あんなとんでもなゲートができるのはあのコンビの攻撃だけだからな。10番にむやみに飛びつくより他を堅実に止めましょう。点取り合戦っすね。俺にできることそれだけなんで。ナイストラガー。角側とあの2メートル、本当に怖いのは来年からだぞ。これでやっと大王様とか牛若ジャパンと同じ土俵だ。清子さん、遅くねえか。何見てんだよ。お待たせしました。おせえボケ。ああ、かわいい包みの。うわー、言わなくてもいいですよ。もしかして変装のつもりだった？どうしても見ておきたいチームがあって。どの学校でも放課後に一番目立たないためには普通の運動部っぽい格好が良いのでは？よーし、じゃあそろそろ始めるよ。あった。俺は一生及川さんに勝てないかもしれない。俺が行った時には一区切りついてて、ほんの数プレーでどんな奴からも 100% を引き出すなんて、たとえ時間をかけたってできるとは限らない。及川はどこであろうとそのチームの最大値を引き出すセッターだ。チームとして絶対勝つ。おかえり狂犬ちゃんって思えるようにしてあげるね。本能で及川さんを警戒している。関東へ練習試合に来られるのは今回も含め都合2回ほどです。はいはい。万歳ブロックすんなっつうの。前前アウト。へいツッキー、お前絶対牛若に勝ってこいよ。レフト高井戸さん。相手が打ち下ろしてくる瞬間にブロックに歓声を持ってくる。あ、もうですか。ちょっとまだ打ち足りなくて。まったく。全部だろう。テンション高いな。
次は俺たちの番だ。行くぞ。出たお祭りチーム常禅寺カラスのファイ。エンドラインから強打かよ。しかも振り向きざまに。もう一本。すぐ調子に乗るんだから。僕常禅寺のバスケ部に友達いるんですけど。光栄のやつがあげるのか。いやはや、それにしても彼らのバレーボールは見ていてとても楽しい。カラスのと影響し合ってか、いつにも増して遊んでるな。ほんとちっせえのによく飛ぶな。朝日。顔面だったぞ。タイム。殺すなよ。相手のテンションにつられて前のめりになっちゃいましたかね。なんで10番下げるんだろう。調子悪くなさそうなのに。日向向こうのテンションに飲まれんなよ。1セット目一気に取る。ナイスキー。ナイス有田一本の一さ。よっしゃお前らほんとやるタイミング考えろよ。もっともっと遊ぶべ。戻ってきたなミニスパイダーマン。とにかく次はうちが遊び勝つ。東ナイスだ。西田さっくそあの10番手に負えねえっつうの。気合とテンションで何とかしようとしすぎ。楽しくない時間を我慢して最後までちゃんと遊んでみなさいよ。上がったナイスフェイント。常禅寺、タイムアウト明けてから調子いいですね。厄介だぞ。ナイスレシーブ。10番飛び出した。速攻蹴る。お前の新必殺技。ナイスレシーブ。本気で遊ぼうぜ。オーライ。終わりかよ。くそせっかくテンション上がってんのに。1日目お疲れ様でした。よし、必ず明日も生き残る。カラスのファイ。お願いします。油断とかないから。やったれ。さあ2日目生き残れよ。おーし、次すぐ切るぞ。はい。今のカラスの飛べないカラスなんて呼ぶやつはもういない。ナイスレシーブ。ナイスレシーブ。
俺が口出すまでもねえかな。うちのエース止めるなら鉄壁でも持ってこいや。3番3番11番11番またブロックアウト。